日本の刀について。日本の刀は、その美しさと鋭さ、そして歴史的背景から世界中で高く評価されています。日本刀は単なる武器としての役割を超えて、日本の文化や精神性を象徴する存在となっています。ここでは、日本刀の歴史、製作技術、種類、文化的意義、そして現代における位置づけについて詳しく紹介します。日本刀の歴史。古代から平安時代。日本刀の始まりは古代にまで遡ります。最初の日本刀は直刀と呼ばれるまっすぐな刃を持つものでした。これらの刀は中国や朝鮮からの影響を受けて作られました。しかし、平安時代に入ると、日本独自の曲がった刀が登場し、これが後の日本刀の原型となりました。鎌倉時代から室町時代。鎌倉時代1185年から1333年は、日本刀の発展において重要な時期です。この時代には多くの名工が現れ、刀剣の製作技術が飛躍的に向上しました。特に備前、相州、山城などの地域が刀剣の産地として知られるようになりました。室町時代1336年から1573年には戦国時代に入り、戦いが多くなりました。そのため、日本刀の需要が急に増えました。この時代には、戦いのための刀が求められるようになり、軽くて鋭い刃を持つ刀が多く作られました。安土桃山時代から江戸時代。安土桃山時代1573年から1603年から江戸時代。1603年から1868年にかけて、日本刀はさらに発展しました。特に、江戸時代には平和な時代が続いたため、戦いのための刀よりも、装飾や美術品としての価値が重視されるようになりました。この時期には多くの名刀が作られ、美術品としての日本刀の地位が確立されました。日本刀の製作技術。鍛造と鍛錬。日本刀の製作には高い技術が必要です。まず、鉄を高温で加熱し、炭素を含む鋼を作ります。この鋼を何度も折り返し鍛えることで、刀身の強さと柔軟性を高めます。このプロセスは鍛造と呼ばれ、非常に手間と時間がかかります。鍛錬によって不純物が除去され、鋼の質が向上します。これにより、刃が鋭く、かつ折れにくい日本刀が生まれます。また、鍛錬の過程で生じる独特の模様、刃文が日本刀の美しさを引き立てます。刃付け。鍛造と鍛錬が終わると、次に刃付けが行われます。この工程では、刀身を研ぐことで鋭い刃を作り出します。刃付けは、刀の性能を左右する非常に重要な工程です。熟練の職人が丹念に研ぐことで、切れ味が優れた日本刀が完成します。日本刀の種類。太刀。太刀は、平安時代から鎌倉時代にかけて主に使用された長い刀です。刀身が反っており、
馬上から敵を切りつけるのに適しています。太刀は、鞘に入れた状態で刃を下にして腰に吊るして持ち歩きます。内刀。内刀は、鎌倉時代末期から室町時代にかけて登場しました。太刀と異なり、刃を上にして腰に刺すスタイルが特徴です。この形状により迅速に抜刀し、攻撃を仕掛けることが可能になりました。内刀は戦国時代以降、主流の刀として広く使用されました。脇差し。脇差しは、短刀と長刀の中間に位置する中型の刀です。通常、内刀と継いで持ち歩かれました。脇差しは、主に近接戦闘や屋内での防衛に使用されました。また、脇差しには武士の身分を表す刀としての意味もあります。短刀。短刀は非常に短い刀で、護身用として使用されました。短刀は女性や武士の補助武器としても重宝されました。日本刀の文化的意義。精神性と武士道。日本刀は単なる武器以上の意味を持ちます。特に武士にとっては魂の象徴とされ、その精神性が重視されました。武士道の精神を体現するものとして、日本刀は忠誠、名誉、勇気を象徴しています。芸術品としての日本刀。江戸時代には平和な時代が続いたため、戦いのための刀よりも美術品としての価値が重視されるようになりました。刀匠たちは刀の美しさや装飾に工夫を凝らし、多くの名刀が作られました。これらの刀は鑑賞用としても高い評価を受けています。文化財としての保護。現代においても日本刀は重要な文化財として保護されています。多くの日本刀が国宝や重要文化財に指定されており、博物館や美術館で展示されています。また、刀剣博物館や各地の神社仏閣でも名刀を見ることができます。現代における日本刀。日本刀の製作と職人。現代でも日本刀の製作は続けられています。刀匠たちは伝統的な製法を守りながらも、新しい技術や素材を取り入れています。日本刀の製作は非常に厳格な規制のもと行われており、刀匠は国家資格を持つことが求められます。武道と日本刀。現代においても、日本刀は剣道や居合道などの武道で使用されています。これらの武道では、日本刀の扱い方や精神性が重視され、伝統的な技術や礼儀が継承されています。武道を通じて、日本刀の持つ美しさや鋭さ、そして精神性を体験することができます。コレクターズアイテムとしての日本刀。日本刀は美術品としてだけでなく、コレクターズアイテムとしても人気があります。国内外のコレクターが歴史的価値や美術的価値の高い日本刀を求めています。オークションや専門店での取引も盛んに行われており、一部の名刀は非常に高価で取引されています。日本刀の未来。
新しい技術と日本刀。現代の刀匠たちは、伝統的な技術を守りながらも、新しい技術や素材を取り入れることで、日本刀の可能性を広げています。例えば、ステンレス鋼や特殊合金を使用することで、従来の日本刀にはない特性を持つ刀が製作されています。グローバルな影響。日本刀は、その美しさと技術の高さから、世界中で注目を集めています。多くの外国人が日本刀に興味を持ち、日本を訪れて刀匠の工房を見学したり、刀剣博物館を訪れたりしています。また、海外でも日本刀をテーマにした展示会やイベントが開催され、日本刀の魅力が広く知られるようになっています。結論。日本刀は、その美しさ、鋭さ、そして歴史的背景から世界中で高く評価されています。古代から現代に至るまで、日本刀は日本の文化や精神性を象徴する存在として、多くの人々に愛されています。日本刀の製作技術や文化的意義は、今後も大切に受け継がれていくことでしょう。日本刀を通じて、日本の伝統と美意識、そして武士道の精神を理解することができます。